全国各地の馬主たちが手塩にかけて育てた自慢の競走馬、最も強い一頭を決めるドリームレース、ブリーダーズカップが間もなくスタートします。スタートしました。少しばらついたスタートになりました。まず何がいきますか。早くも先頭15番ザナブパイレーズ、2番手3番ミレニアムマシリカ、4番レッフーザ好位につけています。外を抑えて16番スカーレットキング、各馬第1コーナーをカーブしていきます。内から9番フォーマンエマス、これを見るように内側6番セフィド、7馬身相手14番アイアイ、それから7番イソソックチャンプ、13番コトリドール、この辺りが中段。外を抑えて18番ミルハック、11番マグマオットアイ、2コーナーを抜けて向こう正面、1馬身相手1番虹のマイマイ、その外5番ウッチェ、12番ウッチョイス、続きまして17番ストロベリーちゃん。 1000m の通過タイムは1分0秒2、内押さえて10番オロロンタフガイ、内側8番スペシャルウィーク、最高峰は2番ホイミマリー。各馬冬の東京競馬場を駆け抜けていきます。先頭から最高峰まで10馬身以上、主導権は15番ザナルパイレーツ、後ろに3番ミレニアムマシリカ、4番レッフーザ好位をキープ、外から16番スカーレットキング、18頭大欅の向こうを駆け抜けます。外から9番トーマンエマス、1番人気ザナルパイレーツ現在先頭、1馬身相手6番セフィド、4コーナーから直線へと向きます。歓声が大きくなって直線の攻防、後続各馬の動きはどうか。残り400を切ってザナルパイレーツ、その後からレッフーザ、ザナルパイレーツ、ザナルパイレーツ先頭だ。ミレニアムマシリカ突っ込んでくる。残り200を切りました。ミレニアムマシリカ頑張っている。トーマンエマス接近してくる。トーマンエマス伸びている。ミレニアムマシリカ押し切ってゴール。勝ったのはミレニアムマシリカ、鞍上は海老名正義騎手。ミレニアムマシリカブリーダーズカップを制しました。2着と3着は際どいゴール。